ただいまから令和6年津幡町議会10月会議を再開いたします。本日の出席議員数は定数16人中16人であります。よって会議の定数数に達しておりますので、これより本日の会議を開きます。本日再開の10月会議の会議期間は会議日程表のとおり本日1日間といたします。本日の議事日程は配布のとおりであります。なお、あらかじめ本日の会議時間の延長をしておきます。日程第1、会議録署名議員の指名を行います。本10月会議の会議録署名議員は津幡町議会会議規則第127条の規定により、議長において11番塩谷美智子議員、12番多賀義和議員を指名いたします。日程第2、諸般の報告をいたします。本10月会議に説明のため、地方自治法第121条第1項の規定により、出席を求めた者の職指名は配布のとおりでありますので、ご了承願います。次に、監査委員から地方自治法第235条の2第3項の規定による、令和6年8月分に関する例月水道検査の結果報告がありました。報告書を配布しておきましたので、ご了承願います。以上をもって諸般の報告を終わります。日程第3、議案等上程の件を議題とし、議案第71号、議案第72号および承認第13号を上程いたします。これより町長に提案理由の説明を求めます。矢田町長。本日ここに令和6年津幡町議会10月会議が開かれるにあたり、町政の概況報告と提出議案の概要につきましてご説明申し上げます。9月21日、奥能登地域に線状降水帯が発生し、金沢地方気象台は9時7分に顕著な大雨に関する石川県気象情報を発表、10時50分には石川県で初めてとなる大雨特別警報が発令されました。この豪雨により輪島市、珠洲市および能登町では河川の氾濫、土砂災害等が発生し、甚大な被害となりました。人的被害については現時点で14人の方がお亡くなりになり、安否不明の方も1人いらっしゃるということでございます。亡くなられた方のご冥福を心からお祈りしますとともに、残されたご家族にはお悔やみを申し上げる次第でございます。本庁におきましては、同日奥能登広域圏事務組合消防本部から石川県消防広域応援協定に基づき、本庁消防本部に応援要請があり、10月10日までの期間に救助工作車及び機材車により合計18自体延べ77人の隊員が応援出動し、輪島市、珠洲市及び能登町において救助活動などを行いました。また上下水道の被害も甚大であったため、9月27日と30日には下水道の調査に4人の職員を派遣、9月22日からは給水車による給水支援を行うため、上下水道課職員を中心に全庁的な応援体制を取って職員を派遣しているところであります。上水道が普及するまで継続して支援を行っていく予定でございます。
本年1月1日に発生しました令和6年能登半島地震から半年以上経過し、復旧・復興に向けて再建を進めていた矢先の災害であり、被災された方々の心中は察するにあまりあります。特に豪雨による被害につきましては、本庁でも昨年7月の豪雨災害で経験しております。その時には多くの自治体からご支援をいただきました。この度の豪雨災害では、改めて災害がいつ何時発生するかわからないものであるということを再認識させられました。万が一の事態に備えて常に危機感を持って業務に当たるよう職員には指示をしているところでございます。それでは議会9月会議以降の調整の概況を報告いたします。9月8日から22日にかけて開催されました大相撲秋場所におきまして、本庁広報特使である大野里関が、5月に行われました夏場所以来、2度目となる幕内最高優勝を果たしました。優勝を決めた21日は、福祉センター大ホールにおいて、実施いたしましたパブリックビューイングに、私も含め約300人の方が集まり、優勝の瞬間を共にし、喜びを分かち合いました。この結果を受け、日本相撲協会は9月25日に、11月に行われる大相撲九州場所の番付編成会議と、臨時理事会を開き、大野里関の大関昇進を決めました。初土俵から所要9場所での大関昇進は、昭和以降で最速、新入幕から所要5場所での昇進も、年6場所制となってからは最速とのことでございます。名実ともに大相撲の顔となった大野里関でございますが、本人の気持ちはさらに上を向いているようでございます。今後も怪我をせず、稽古に打ち込んでいただき、まさしく唯一無二の力士となっていただけるものと確信をしているところでございます。また、優勝を決めた9月21日は、奥能登地域での豪雨災害が発生した日でもございました。この優勝により、被災地が少しでも元気になり、前向きになっていただきたいと願っているところでございます。同じく本庁出身の欧勝海関は、一場所ぶりに復活した十両での出場でございましたが、残念ながら6勝9敗の負け越しとなりました。しかしながら、千秋楽では大野里関の優勝パレードの旗手という大役を務め、本庁出身の2人が並ぶ姿によって、全国に津幡町の名を大いに広めていただいたと思うと同時に、この両力士がそろって幕内の土俵に立つ姿も期待するところでございます。厳しい世界ではあると思いますが、今後の活躍を願い、精いっぱい応援したいと思っているところでございます。それでは本日提出いたしました議案につきまして、その概要をご説明申し上げます。議案第71号、令和6年度津幡町一般会計補正予算第7号について、本補正は歳入歳出それぞれ2億9,168万7,000円を追加するものでございます。歳入につきましては、地方交付税、認定こども園施設整備事業にかかる民生費補助金の国庫支出金、能登半島地震復興基金交付金にかかる総務費補助金などの県支出金、財源調整のための財政調整基金繰入金、
認定こども園改修事業および本津畑駅前整備事業にかかる調査をそれぞれ増額するものでございます。歳出につきましては、令和6年能登半島地震復興にかかる各種支援金が主なものでございます。総務費では地域コミュニティ施設等再建支援事業費や令和6年能登半島地震復興基金の枠配分にかかる能登半島地震復興基金積立金、奥能登豪雨災害被災地への職員派遣費や被災自治体への見舞い金にかかる災害援助派遣費などを災害対策費としてそれぞれ追加増額するものでございます。民生費では中条東保育園長寿命化改修工事費や民間こども園等施設整備費補助金にかかる認定こども園整備事業費および応急仮設住宅入居者転居費用支援事業費などをそれぞれ追加増額するものでございます。商工費では本津畑駅前トイレの洋式水洗化改修工事費にかかる本津畑駅前整備事業費を追加するものでございます。土木費では被災宅地復旧補助金や住まい再建公営住宅入居支援事業補助金にかかる住宅管理費の災害補充費などを増額するものでございます。教育費では中学校全国大会等派遣費を増額するものでございます。第2票地方債補正は認定こども園改修事業の限度額の変更および本津畑駅前整備事業に新たに追加するものでございます。次に議案第72号津幡町令和6年能登半島地震復興基金条例について、本案は令和6年能登半島地震からの復旧および創造的復興に要する複数年度にわたる経費の財源に充てるため、津幡町令和6年能登半島地震復興基金の設置について新たに条例を制定するものでございます。次に承認第13号専決処分の報告について、令和6年度津幡町一般会計補正予算第6号本補正は歳入歳出それぞれ1,857万9,000円を追加したものでございます。10月9日に衆議院が解散したことに伴い、衆議院議員総選挙及び最高裁判所裁判官国民審査費について地方自治法第179条第1項の規定に基づき同日付で専決処分をしましたので、同条第3項の規定により報告し承認を求めるものでございます。以上、緊急を要する案件として本10月会議にご提案を申し上げました議案の概要をご説明申し上げたところでございますが、各常任委員会におきまして関係部課長より詳細に説明いたしますので、原案のとおり決定承認を賜りますようお願いを申し上げまして、提案理由の説明とさせていただきます。これより議案に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。ありませんので質疑を終結いたします。
ただいま議題となっております議案第71号、議案第72号および承認第13号は、配布してあります議案審査付託票のとおり、所管の常任委員会に付託いたします。この際、暫時休憩いたします。休憩中に常任委員会で議案の審査方、よろしくお願いいたします。ただいまの出席議員数は16人です。定数数に達しておりますので、休憩前に引き続き会議を再開いたします。日程第4、認定第1号、令和5年度津幡町一般会計決算ほか、認定第2号から認定第6号までの特別会計および認定第7号から認定第10号までの事業会計のそれぞれの決算の認定についてを一括して議題といたします。認定第1号から認定第10号までにつきましては、先の9月会議において、予算決算常任委員会に付託いたしましたが、その審査結果の報告書が提出されております。これより本件に対する審査の経過及び結果につき、委員長の報告を求めます。川上隆夫予算決算常任委員長。ただいま議題となりました令和5年度決算の認定につきまして、予算決算常任委員会における審査の経過および結果についてご報告いたします。本委員会に付託されました案件は、令和5年度津幡町一般会計決算のほか、5件の特別会計決算および4件の事業会計決算の認定であり、先の9月会議で付託されたものであります。これら各会計決算の審査につきましては、去る10月1日から10月15日までにかけて、委員会及び分科会を開催し、決算書、自己別明細書、主要な施策の成果、各種報告書及び監査委員の審査意見書のに基づき、各関係部課長から詳細な説明を聴取し、また町内の施設巡視を行い、予算執行が適切かつ効率的に行われたかについて慎重に審査したところであります。その結果、認定第1号令和5年度津幡町一般会計決算の認定については、賛成多数により認定すべきものと決しました。次に、認定第2号、令和5年度津幡町国民健康保険特別会計決算の認定についてから、認定第10号、令和5年度津幡町下水道事業会計決算の認定についてまでの5件の特別会計決算および4件の事業会計決算の認定については、いずれも全会一致をもって認定すべきものと決しました。以上、予算決算常任委員会に付託されました案件についての審査結果を本会議に送付するのであります。なお、審査の過程におきまして、総括として本庁の財政における経常収支比率や実質公債比率の推移を踏まえ、現在実施中、さらに今後計画されている各種事業を着実に実行するための財源の確保と最小の経費で最大の効果を上げることができるよう、引き続き財政健全化に向けた計画的かつ効率的な行政運営に努めるとともに、第5次津幡町総合計画の推進に向け、より一層積極的に取り込まれるよう要望がありましたので、併せて
ご報告をし、予算決算常任委員会の委員長報告を終わります。これより委員長報告に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。ありませんので、質疑を終結いたします。これより討論に入ります。本日の討論時間は1人15分以内といたします。討論の通告がありますので、これより発言を許します。10番、塩谷美智子議員。11番、日本共産党の塩谷です。私は一般会計決算のうち、2巻1項14目、自衛官募集事務費の認定に反対します。2014年の閣議決定で、憲法解釈を勝手に変えたことが、どこまでも憲法を踏みにじる暴走政治を引き起こし、戦後の日本の在り方が土台から崩されるところまで来ています。軍事予算8兆円に加え、戦争する国づくりのための悪法が次々に成立させられました。特定秘密保護法の経済分野への拡大を図る経済秘密保護法、次期戦闘機の共同開発条約、陸海空三自衛隊を一元的に指揮する統合作戦司令部の創設を含む防衛省設置法改正、国民の安全に重大な影響を及ぼす事態において、国の地方自治に対する指揮権を規定する改定地方自治法など、重大な内容を持つ法律が十分な審議もないまま成立しました。こうした動きを考える前提として、自衛隊の合憲性をめぐる攻防の中で、政府自身が示してきた専守防衛とその派生原則があります。専守防衛とは、自衛隊による武力行使の要件として、1、我が国に対する旧迫不正の侵害があること、2、これを排除するために他に適切な手段がないこと、3、必要最小限の実力行使にとどまることです。派生原則とは、1、自衛隊は海外出動を行わない、2、集団的自衛権の行使は行わない。3、もっぱら対外攻撃用の兵器は持たない。4、武器輸出の3原則。5、防衛費の国民総生産比 1% 枠の制限です。ところが、安倍政権以来の米国と一体化しての戦争する国づくりは、それらを政府自身が覆すものだと思います。派生原則2の集団的自衛権行使の禁止を突き崩したのが、安倍政権による憲法解釈変更の閣議決定と安保法制でした。集団的自衛権の行使は、日本に対する武力行使がない中で、武力行使することですから、明白に憲法違反です。22年12月の安保文書で、岸田政権が打ち出した反撃能力、つまり、敵基地攻撃能力の保有によって、3の、もっぱら対外攻撃用の兵器は持たないという原則を投げ捨てることになります。長距離ミサイルの配備やその研究開発、全国での弾薬庫の建設や基地、司令部の強靭化の軍事費予算が大きく拡大し、24年度予算では約8兆円が計上され、現在のペースで毎年1兆円の増額が積み重ねれば、27年度には11兆円を超えて、GDP 比 2% も突破されます。また、日英伊の3国で、次期戦闘機の共同開発条約が国会で承認されました。これによって殺傷能力のある日本製武器の輸出に道を開くことで、4の武器輸出三原則のルールも
完全に投げ出すことになります。憲法解釈を平然と変える政権は、最低限のモラルさえも失っています。特に沖縄への強権政治には怒りを込めて糾弾します。16歳少女に対する性的暴行事件は隠蔽されていました。米兵による性的暴行事件の隠蔽は、沖縄だけでも23年以降5件、さらに青森、山口、長崎、神奈川などで発覚しています。結局、軍拡と人権侵害は、米国の戦略に基づく軍備強化という一つのシナリオにつながっています。国民の尊厳を犠牲にしてまで進める安全保障とは何なのか、何を守ろうというのか、自衛隊に入った人を称えるのはいかがなものなんでしょうか。災害で人命を助ける行為に感動して入隊した人は立派だと思いますが、そうでない行為は憲法違反の行為です。そういう人たちを称えるのは間違っていないでしょうか。私は自衛隊に入る人たちはちゃんと憲法に守られてこそ入る意味があると思います。したがって一般会計2巻1項14目の自衛官募集事務費を認定するわけにはいきません。これで私からの意見を終わります。以上で通告による討論は終わりました。ほかに討論はありませんか。ありませんので、討論を終結いたします。これより採決いたします。認定第1号を採決いたします。この採決は、規律によって行います。委員長の報告では、認定すべきものとなっております。お諮りいたします。委員長の報告通り認定することに賛成の諸君の起立を求めます。起立多数であります。よって認定第1号については認定することに決定いたしました。次に認定第2号から認定第10号までを一括して採決いたします。委員長の報告では、いずれも認定すべきものとなっております。お諮りいたします。委員長の報告通り、認定することにご異議ありませんか。異議なし。はい。異議なしと認めます。よって、認定第2号から認定第10号までは、いずれも認定することに決定いたしました。日程第5、議案第71号、議案第72号および承認第13号を一括して議題といたします。これより常任委員会における付託議案に対する審査の経過および結果につき常任委員長の報告を求めます。小町実総務産業建設常任委員長。総務産業建設常任委員会に付託されました案件について、関係部課長の出席を求め、慎重に審査いたしました結果について、ご報告いたします。議案第72号津幡町令和6年能登半島地震復興基金条例については、前回一致をもって原案を妥当と認め、可といたしました。以上、総務産業建設常任委員会に付託されました案件についての審査結果を本会議に送付するものであります。報告を終わります。川上隆夫予算決算常任委員長。
予算決算常任会に付託されました案件について関係部課長の出席を求め慎重に審査いたしました結果についてご報告いたします。議案第71号、令和6年度津幡町一般会計補正予算第7号については全会一致をもって原案を出そうと認めかといたしました。次に承認第13号、専決処分の報告について令和6年度津幡町一般会計補正予算第6号については全会一致をもって承認することといたしました。以上、予算決算常任会に付託されました案件についての審査結果を本会議に送付するものであります。以上、報告を終わります。これをもって委員長報告を終わります。これより委員長報告に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。ありませんので質疑を終結いたします。これより討論に入ります。討論はありませんか。ありませんので討論を終結いたします。これより議案採決に入ります。議案第71号及び議案第72号を一括して採決いたします。委員長の報告はいずれも原案可決とされております。お諮りいたします。委員長の報告通り決することにご異議ありませんか。異議なしと認めます。よって第71号及び議案第72号はいずれも原案の通り可決されました。次に承認第13号を採決いたします。委員長の報告は承認とされております。お諮りいたします。委員長の報告通り決することにご異議ありませんか。異議なしと認めます。よって承認第13号は承認されました。以上をもって本10月会議に付議されました案件の審議はすべて終了いたしました。よって令和6年津幡町議会10月会議を散会いたします。ご苦労様でございました。